皆さんこんにちは。今回はですね、ちょっとイメチェンしていこうかなと思いまして、文句を出しました。まずはですね、去年 AS 大谷の、SP2 っていうですね、あのプラグの点火を強化するものをつけてたんですが、グロム用のを買ってですねつけたんですよ。でいつの間にかですね AS 大谷さんでモンキー用のが発売になってまして、それがですね専用のブラケットが付いているものが発売になってます。でその専用ブラケットを買いました。これをですね取り付けしていこうと思います。あとイメチェンも兼ねてですね、以前使ってたこういう G クラフトのですねバック、サドルバックに変更するのと、あとこれも前使ってたんですけども、グラブバー、キタコのグラブバーにですね変更していこうと思います。というのもグラブバーですね、意外と物積む時もいいし、リュックなんかな、背負ってもですねこのグラブバーにですね乗っかってくれてですね肩の重さが軽減されるっていうのは結構あるんで、あとはまあこれに縛ってですね走るってことも可能なので、これはやっぱりつけないとダメだなと思ってつけようと思います。で現在はですね、竹側のサドルバックサポーターとサドルバックつけてます。デザイン的にはもうこの G クラフトの方がはるかにかっこいいので、あと容量もですね若干 G クラフトの方が大きいです。まあ値段も今こちら5万円ぐらいするんですけども、で実際なぜこっちから竹川にしたかっていうと、サスペンションにですね当たってしまってですねサスペンションを痛めてしまうということで変更してます。で今回ですね調べたらですね、このバックのタイプが、セカンドモデルになってまして、でその取り付けするアタッチメントというかカラーとかあるんですけど、それがちょっと変更になってるようなんですね。なのでそれをちょっと手配してますので、それが届いたら交換しようと思います。なのでまず作業を進めていきます。ですねここにつけるブラケットなんですけども、こんな感じでかなつくんですけど、このタイプ X、 サブコンのタイプ X がちょっと邪魔してますね。この辺でいけるかな、タイプ X。 この辺にちょっと置く感じでいこうかな。でブラケットが取り付け場所なんですけども、こんな感じでここのネジ部分につきますね。でビスが、バッテリーの取り付けの部分がちょっと変わりますね。位置がカラーとかワッシャーがついてきてました。じゃあちょっと取り付けしていきます。はい、取り付けしました。本当この SP2 のですね向きはこれが、このコネクタがこっち側に出るようにですねつくんですけど、タイプ X、 FI このタイプ X があるんでこの向きにしました。で結構がっちりついてますね、バンドで結構がっちりめです。でここですね、ほんの 2,3 ミリですかね、この樹脂の部分切ってます。このぐらいです、本当に 2,3 ミリで、ここに、タイプ X がはまるようにして、あとは ABS のですね配管になるんですけど、あんまギチギチにはつけれないので、手でこうちょっと動く程度に、まあ動かないようにこう前後しない程度に緩くしてます。でシートをつけるとですね、ここにシート裏が当たります。見えるかな、シートのこのリブがですねちょうどここの部分に来るんですけど、それで見えてますね一応。なのでまあそこさえ当たらなければ、もうあとはどこも接触してない状態ですね。ギッチギチでした。これで
動作不具合ないか様子見ます。一応この点火系の SP2 なんですけども、点火系の多分ノイズ出すと思うんで、もしかしたら FI コン逆に位置変えないとまずいのかなっていう感じもしております。ちょっとこのまま使ってみて不具合あるようだったら変更します。あと風が強い、まだですねパーツ届いてないんですけども、サドルバックサポーターこれをまず外してですね、来たこのグラブバー、ステンレスグラブバー、こちらをつけていこうと思います。これ結構いいですね。あとサービス端子これ外してたんですけども、これは元に戻せそうです。はい、これでいいかな。あとはここは蓋してもいいですね。あと O2 センサーのこの配線もいつかちょっと短くしたいな、次回の課題ということで。あと今リペアパーツが届きました。でこのカラーの長さとか変わってると思ったらですね、同じなんですよね。これだとですね、ナイトロンに傷がつくぐらいの近さになった気がするんですけども、ちょっと取り付けしながら確認してみようと思います。はい、今ですね取り付けしたんですけど、まず来たこのグラブバーはちゃんと取り付けできました。で純正だとですね、ここに1枚ワッシャー入ってるんで、それを外してですね下側に移設します。でこのその厚み分ですね、ここのなんて言うんだろう、ブラケットというかここにかかってます、厚みがなってます。でこれは無事取り付けしました。グラブバーは OK です。でですね、今 G クラフトのですね、サドルバックつけてるんですけど、やっぱりですね動画でですね、 G クラフトで出してる動画でここにそのサスペンションによってですね、カラーの他に、ワッシャーを追加してくれということで書いてあるんですけど、それでやってもですね、やっぱりですねぶつかりますね、サスペンションと。暗くて分かりにくいかな。ここもベルクロのところがもう皮がぶつかってるんですけど、これ荷物入れるともうちょっとたわんだり膨らんだりってあるんですけど、ベルクロの部分をですねこう通りますんで、まあ、これでも当たってる状態ですね。どうしてもですねここがぶつかっちゃいますね。一応前から見てもシリすぼみというか後ろの方にですね、結局斜めになっちゃうんですよね。結局はま上から見てもらえば分かるんですけど、ここにワッシャーを追加するとこう斜めになっちゃうんですね、若干。で下側にはこう広がるんですけど、ただそれでも足りないといった感じです。だからもうこれがこのカラーが長いのとこっちのカラーも長くしないとですねつけれないはずなんですよ。つけれないというかナイトルに合わないですね。一応問い合わせしてみますけども、普通にナイトルにつけれませんで終わるかもしれないですただせっかく持ってるんで、これを利便性がやっぱ高いんですね、この
竹川さんのよりもですね、脱着が非常にこんな片手でもできるぐらい簡単な、ちょっと今ベルクロの方取らなかったんですけど、こんな感じで取れるっていうのと、あとまあセキュリティもですね、ここであのワイヤーでつなげばセキュリティロックもかかりますんで、非常に利便性高いんで、もったいないんで使いたいなと思ったんですけど、ちょっと残念ですね。まあ、今回はここに、まあ、タイプ X と SP2 移動できたということで、よしとしましょう。で、一旦またこれ外して、グラブバーはつけたままにします。というのも、リュック背負った時にこれにちょうど荷物が乗って楽なので、そのまま行きます。あと、ここ掴んでですね、移動する時もあるので、後ろを持ち上げたい時なんかは、このグラブバーがあると全然、作業性高いので、このままにしていきたいなと思いますね。いや、なんか残念だな。ここまでせっかくやっといて。もうちょっとなんとかならないかな。いやー、惜しいな。この、まあ、竹川さんみたいな取り付け方法になってればいいんですけど、そうすると今度はこのグラブバーがつけれないという感じになっちゃうんで、ここに取り付けしてるんですよね、竹川さんのは。竹川さんのグラブバーにするといいみたいなんですけど、ただこの来たこのステンのやつは気に入ってますんで、錆びにくいし、こっちを使いたい。いやー、あっちを良くするとこっちが使えないみたいな、なかなかうまくいかないですね。残念。